に驚いております。光栄ですし、今回の結果に感謝してまたさらに精進していきたいと思います。今回朝一のグループだったので目を覚まそうと思ってアミノ酸を10粒飲んで、栄養ドリンクも飲んで速攻元気というエナジードリンクも飲んだためにちょっとアドレナリンが出過ぎた演奏になってしまったのが反省点です。セミファイナルもうちょっと落ち着いて演奏したいと思います。私が一番好きな作曲家で誕生日も同じですごいフィーリングがスクリャービンのソナタ5番を弾くんですけども、その曲は一押しです。あと最近勉強という面でもシューマンの作品にすごく興味が湧いていて、それでシューマンの社肉祭も頑張って勉強して披露できればなと思います。皆様に楽しんでいただけるような演奏ができるよう頑張りますのでよろしくお願いします。